本当にいたポケモン世界大会の伝説のプレイヤー、2016年の全国大会で3位となり世界大会の権利を手にした中西選手、ハンドルネーム満足さん。3位ともなると旅費や宿泊費やらも含め全て株ポケ負担の超特別待遇。いざ世界大会当日、スタッフが慌ててすみません中西選手を見ていませんか、いろいろな人に話しかけている。確かに世界大会の本戦はすでに始まっているというのに満足さんはなぜか見当たらない。海外で事件に巻き込まれているのではと心配したスタッフたちが大騒ぎ。しかし大会中だというのにお土産所で涼しい顔をした満足さんを発見した人が。突撃して事情を聞いてみると、最初から特別待遇を利用して観光しまくるつもりだったから大会出るつもりないっす。スポーツ推薦で入学しちゃうに帰宅部のような立ち回りで株ポケもこれにはブチギレ。翌年からしっかりと規約に新たな一文が追加され対策されました。世界大会で満足しすぎた男、満足。シャロンチャンネル。